皆さんこんにちは、だるま屋六代目です。今日は、お宮参りの時に、赤ちゃんにかける産着ってあるじゃないですか。まあ、僕らはねおかけっていうし、業界ではのしめって呼んだりするんですけど、まあ、今日はおかけにいきますね。おかけを、山菜用の着物に仕立て直すっていう話をしたいと思います。お宮参りのおかけを七五三の山菜のね着物にするっていう話で、おかけって、まあ、大体こういう感じになっているんですが、まあ、こうですよね、はい。まずねこう地盤とね大体くっついてるんですけど、こう地盤と一応離してこう別物になってます。はい。でこちらの着物と長地盤を七五三の山菜用に直すと。で形というか大きさとかはかなりおかけと山菜ってほとんどまあ同じになってるんですけど、仕立て方がちょっと違いがあって、それをね、まあ、部分的に直していくってことになるんですが、違いはね大きく言って、3つ直します。3箇所直す。1つは、おかけって袖がこうやって全部開いてるんですよ。わかりますか？こうやって袖があって袖口が全部開いてる。で山菜ってまあ、手をね通すところ以外はこう閉じていて丸みがついているので、ここを直すっていうのが1点目です。袖口を作る、丸みをねこう作って袖口を閉じるってところが1つで、2つ目は、紐の位置、この、こうやってねかけるおかけとして使うこの紐の位置だと、実際にね3歳の子に着せて紐を縛ろうとするとね紐の始まりが高いんですよ。なので紐を大体今1寸ぐらい下げる、紐の位置をこのね紐がついている位置を1寸ぐらい、まあ、1個分ぐらいですかね、このね紐幅1つ分ぐらい下げるっていう感じでやります。で、最後3つ目が、肩上げですね。肩上げと腰上げをする、とこれだと、まあ、大きいのでね、こう雪も長いし身丈も長いので、腰をつまんで肩もつまんで着る子にね合わせたサイズにするっていう3点を直します。これを、まあ、着物と地盤について両方やるっていう形になります。なので、おかけを3歳に直すときは袖口を閉じて丸みを作って、紐の位置がちょっと高いのでこの紐のね始まる位置を少し下げておいて、で、肩上げと腰上げをねするっていう形になります。で、おかけを3歳に着せる場合は着物と長地盤ができるんですけど、皮膚って言ってあのベストみたいなのありますね、あれがないので、皮膚を着せたいっていう場合は皮膚だけ別でね用意する必要があるので、まあ、その点ご注意ください。はい、ということで、おかけをおかけ、まあのしめとか産着とかも言いますけど、お宮参りで使うおかけを、まあ、山菜用に直しました。こちらまあ、ビフォーというか直す前の動画をね比べていただくと、まあ、こちら丸みがこうついて袖のところがこう閉じてあると。で、肩上げがねここにこうしてあって、肩上げ分かるかな、ここにね肩上げつまんであって、で紐をまあちょっと下げておくっていう、まあ、あと腰上げもするという感じになります。こんな感じ、ね、まあ、わかりますか、ここのね背中のここのところで腰上げしてあるんですけどね、はい。まあ、こんな感じで、お宮参りのおかけを3歳に着せるということができるってことですね。はい。もしお宮参りのおかけを3歳にしたいって方がいたら、まあ、一応ね皮膚とか他の小物は必要になりますけど、仕立て直すことはできるってことは、覚えておいてください。ありがとうございました。動画をご覧いただきありがとうございます。だるま屋では、着物の丸洗い染み抜きをはじめ仕立て直しや染め直しなど、いつでもご相談に応じております。LINE やお電話でお気軽にご相談ください。LINE の友達追加の URL は本動画の詳細ページもしくはコメント欄に記載してあります。また本チャンネルのチャンネル登録よろしくお願いします。コメントも、見たよとかね、面
面白かったですとかね、そういうコメントいただけると励みになりますのでよろしくお願いいたします。では次の動画でお会いしましょう。バイバイ。